こんにちは、レイムです。おっす、マリサだぜ。いいこといっぱいあったかな？青子です。最近、アイクがバツいな。違う。バイクが熱いな。ですよね。日中にバイクへ焼き込んで走っているとほぼ拷問ですよね。そっちも熱いけど、バイク市場もかなり熱々だよな。その話よく耳にするけど、実際のところどうなの？色々調べてみたけど、やっぱり高騰してると思う。暑い中、ご苦労様でした。いや、コーヒーの香りを楽しみながら涼しい場所でのネット調査ですが、情報は足で稼ぐのが探偵の鉄則でしょ。 XYZ でしょ。いや、ネットを使ってサクサク調査だ。ただしレッドバロンを除く。いやでも、50円ジュースで店頭散策するワクワク感も大好きだぜ。それじゃ今回は、そんな価格で大丈夫か。そのバイク超高騰してますせバイクをお届けするぜ。それでは、青月電子台、今回もスタートです。では、ゆっくりしていってね。それじゃ今回は、メーカー別になんでその価格になったっていう高騰モデルトップ3を紹介していくぜ。1、びっくりホンダ編。2、やっぱりヤマハ編。3、俺たちの鈴木編。4、男川崎編。です。元ネタは、みんな大好きグーバイクのメーカー別おすすめ人気バイクランキング6月からだ。グーバイクの車両閲覧数を集計してグーバイク独自に作成した6月の各社のおすすめバイクランキングを参照してます。値段は動画作成時の税込み車両価格です。変動してたらごめんなさい。紹介する画像は一例です。実際の販売店様とは一切関係ありません。ちなみに、最高値の平均は新車価格と同じぐらいだ。でもそれが、なんと40倍ぐらいになってるバイクがある。マジっすか。レイムが乗ってるそのバイクも、ハイプライス化してるかもしれんぞ。買い替え検討できるかな？まずはホンダから紹介するぜ。じゃ、はじめご。価格ぶっ壊れバイクたち、ホンダ編。ホーネット、最高値、100万円。100万円ですか。昔を知ってるおっさんとしては、躊躇する値付けだな。ホーネットって、どんなバイクでしたっけ？ホーネットは1996年に登場したバイクだ。エンジンは 249cc の4気筒、40馬力で燃費は 32.0 キロ、燃料タンクは16リットルで航続距離は512キロ。結構走りますね。いやこれは当時のカタログ燃費だ。実際はこれの7割ってところだな。2006年のカラー変更が最終型で、価格はスタンダードが56万7000円、デラックスが58万2750円だ。紹介されてるモデルは、最終型のデラックスモデルのカラーリングだと思われる。新車の約2倍の価格ですね。では、その価格の理由これだ。ショップオリジナルカスタマイズのホーネット。そういうことですか。説明によると、入庫後に中古車仕上げとカスタムを行ったバイクだな。最終型ホーネットは、みんなこんな感じの価格なの？だな。デラックスタイプは比較的高めで、走行距離が約7000キロ程度の車両でも約80万円以上してる。それでも新車価格以上ですね。昔もホーネットは価格高めだったが、それは変わらない様子だ。ま、相応の価格で手に入れたいなら、メーカー直系ショップで探すのが良いかもな。ハンター株、最高値、130万8000円。これ、現行車ですよね？そうだ。ハンター株 CT125 は、小型 AT 免許で乗れるバイクで、エンジン出力 8.8 馬力、WMTC 燃費で 67.2 キロ。燃料タンクは 5.3 リットルで航続距離は 332.3 キロだ。希望小売価格44万円のバイクだな。発売当初は大人気で、在庫不足からの価格高騰だと思ってましたけど、中古になっても絶賛高価販売中なんですね。でも、そんなハンター株が約130万円だなんて、一体何が起きてるんですか？じゃ、その理由はこれだ。軽スピード仕様のコンプリートバイク。そういうことですか。軽スピードはダイハツのカスタムメーカーだな。扱うバイクは、どれもかっこよくカスタムされており、価格も100万円を超えてくる。下にはフルカスタムされたモンキーやダックスなどがラインナップされてるぜ。カスタムバイクなら、価格は青天井ですからね。納得。じゃ、次のバイクはこちら。モンキー125、159万5000円。またしても現行車、そして定価の4倍ですと？きっとまたカスタムバイクでしょ？でも、どう改造したらこんな価格になるのか知りたいだろ？きっとバイクに真珠でも埋め込んでるんでしょ？ミキモト仕様か。モンキーは昔からカスタム需要が高いバイクだ。初代は1961年から続くファミリーバイクで、最新モデルは2018年に発売されたモンキー125だな。新エンジンと5速ミッションが特徴で、エンジンは 123cc で 9.4 馬力。燃費は WMTC モードで 70.0 キロ。燃料タンクは 5.6 リットル。航続距離は392キロだ。希望小売価格44万円な。長い歴史があるし玉数も豊富だと思うんですけど、それが4倍の 159.5 万円だなんて。あ、限定カラーモデルとか、くまモン的な特別仕様モデルとか？では、その価格の理由これだ。カプセルコーポレーション提供、ブルマのバイク。
そういうことですか。完全なワンオフものですか。道理でお高いわけですね。ちなみにブルマのバイクは、バンダイからプラモデル版も販売されてる。へえ。このスタイルは高速移動モードだな。スタンディングポーズのバイペダルモードと、三輪のトライクモードに変形可能だ。このモンキーも変形？残念だがそれはないと思う。電人、モスピーダ、カナダのバイク、ライドバックに並ぶ、おっさんが憧れるバイクの一台ですね。そうなのか？では、お次はヤマハのバイクを紹介だぜ。価格ぶっ壊れバイクたち、ヤマハ編。WR250R、最高値、150万円。いきなり150万円スタートだ。中古市場でもホンダとヤマハはライバルですね。これってどんなバイクなんですか？ WR250R は2007年に登場、2017年モデルで販売終了したバイクだな。オフロード界の YZF-R1 というコンセプトで設計されたすごいやつだ。だからこの価格なの？それに R1 に似ても似つかないですが。見た目はな。国内のオフ車行動モデルで初のアルミフレームに、高出力な31馬力のエンジン搭載。燃費は34キロ。燃料タンクは 7.6 リットル、プラスリザーブ 2.1 リットルで、航続距離は 329.8 キロだ。燃費は WMTC モードじゃないので注意です。2017年モデルの希望価格は72万1440円だ。この年代でこの価格だと、結構お高い感じですね。ま、性能的に今の250オフと比べても頭一つ抜け出てるし、今じゃこのスペックと価格での販売は難しいだろう。だからといって150万というのは、かなりの強気価格ですが、その訳は？では、その価格の理由これだ。2017年の最終モデルが新車扱いで存在。そういうことですか。生産終了車がピッカピカの新車で買えるという需要は、いつの時代もあるんでしょうね。当たり前だが、中古モデルは新車に近いほど安心だ。マジェスティーズ、最高値、155万円。あれ、マジェってつい最近新型が出たばかりですよね。それは X フォースだな。外したー。マジェスティ S は2014年に登場したモデルで、エンジンは 155cc で最高出力は15馬力、燃費は WMTC モードで 37.5 キロ。燃料タンクは 7.4 リットルなので航続距離は 277.5 キロだ。155cc なので高速にも乗れるし、250クラスのスクーターに比べたら小型で取り回しも良い。最新モデルは2020年型で、車両価格は37万9500円だぜ。それが、155万円ですか。この価格なら、あの水平対向3気筒エンジンを積む TMAX560 が買えますよ。その理由は一体？では、その価格の理由これだ。心を揺さぶる、ゴリゴリのショッチューマジェス。そういうことですか。現行モデルのビビットイエローソリッド2をベースに、見た目と性能をカスタムしたモデルだ。外装はストロボカラー化されてて、足回りや操作系も色々手が入っている。吸排気系もかなり変更されてますよ。元々の利便性を損なわず、高性能パーツをおごることでよりレベルアップを図った一台だな。スクーター小僧が憧れるフルカスタム車両ですね。そうだな。それならこれぐらいの価格になっても、仕方ない？ SR400、最高値、179万3000円。ヤマハといえばこのモデル、SR400 ファイナルモデルだぜ。幾度とない生産終了の危機を乗り越え、時には一瞬ラインナップから外れながらも、1978年から2021年まで販売が続いたモデルですね。プレミア必須のバイクだぜ。エンジンは 399cc の空冷単気筒。最大出力は24馬力、WMTC モード燃費は 29.7 キロ。燃料タンクは12リットルなので、航続距離は 356.4 キロだ。2021年モデルはファイナルエディションといって、記念エンブレムがついてる。価格は60万5000円。ファイナルエディションリミテッドは仙台限定モデルで、シリアルナンバー入りのエンブレムや本革調のシートや真鍮製の音差マーク。ファイナルにふさわしいヤマハブラックの特別装備満載。こちらは74万8000円だ。息の長いモデルゆえに、バイクといえば SR って人も多いですね。だから、金より思い出ってことで価格高騰なんですか？物よりな。では、その理由はこれだ。仙台限定、ファイナルですからね。そういうことですか。SR はファイナルだけじゃなく、他のモデルも高騰してる。リミテッドの中古は140万円ぐらい。ファイナルエディションの新車は120万ぐらい。3000キロ程度の中古でも、120万ぐらいからだ。新車価格で新車が買えない、まさにプレミアのお手本のような値段設定ですね。生産終了での価格高騰に加え、コロナや世界情勢の追い打ちを食らってるからな。だからこの価格で売れる、ってことなんですよね。さ、まだまだ行くぜ。お次は鈴木だ。価格ぶっ壊れバイクたち、鈴木編。SV650、最高値、109万8000円。あ、現行モデルですか。そうだ。V 型ツインエンジン搭載のスタンダードスポーツモデル、SV650 だ。エンジンは 645cc の V 型2気筒。最高出力は72馬力。燃費は WMTC モードで 24.4 キロ。燃料タンクは14リットルで航続距離は 341.6 キロだ。現行モデルは80万3000円だぜ。600クラスとしては普通の価格ですね。
クラシックってわけでもないし、現行モデルだし、プレミア化してる理由がわからないです。なのになぜ SV650 が100万円を超える価格になるのでしょうか？では、その理由はこれだ。刀。SV が、刀に化けると。そういうことか。化けると100万円を超えるわけですね。これ、主の鈴金レベルでは、本家との違いは全く感じませんよ。にわかに違いはわからないだろ。でも、さすが鈴木のバイク。付加価値の与え方が他社と違います。ショップカスタムだけどな。GS400、最高値、358万円、最安値、2円。最高値は約350万円というのはなんとなく想像できますが、最安値2円って、一体どんなバイクなんですか？ GS400 は、スズキの初のオースト DOHC エンジンで、おしゃれな星型キャストホイールで、GS400 いいね。小爆の江口洋介の愛車で、ロケットでコールでチャンプロードで大活躍なバイクだ。そっち系で大人気なバイクなんですね。1976年に誕生したモデルで、エンジンは 398cc の空冷2気筒、最高出力は36馬力だ。当時価格で32万円な。そんな歴史あるバイクが2円だなんて。いやそっちじゃないだろ358万円の方だろ。きっと歴史的価値的な価格なんでしょ？では、その理由はこれだ。国内生産、コンディションがバッチリの昭和54年もの。そういうことか。これは博物館駅、歴史的価値が高い一台だってことだ。昭和54年って、主と同世代ですね。自分と同じ歳月を重ねたバイクをめでるのもオツですね。いや、新しいのがいい。ちなみに2円の GS400 って？見つからなかった。バグってるのかな？ GSX1100S、刀、最高値、538万円。ごめん、もう何のひねりもない。歴史的価値でこの価格だ。諦めた。じゃ、鈴木をたしなむための一般教養として紹介ください。はい、喜んで。これは2000年2100台限定生産された GSX1100S こと、刀ファイナルモデルだ。エンジンは 1074cc の揺れ4気筒 DOHC、最高出力は95馬力、燃費は 60km/h 走行時で 25.5km。燃料タンクは20リットルで、概算航続距離は 510km だ。当時の価格は99万円だぜ。ホンダの CB、川崎 Z900 忍者と並ぶ絶版人気モデルですよね。人気モデルなんだけど、国内販売されたのは初代から10年以上経ってからだ。へえ。しかし、国内仕様は111馬力から95馬力へダウン、装備も変更されている。このファイナルモデルも馬力規制を受けてるぜ。そりゃ残念。なのでフルパワーの刀を手に入れるため、海外モデルを逆輸入したりして、当時からいいお値段だった。だからこの価格なの？では、その理由はこれだ。走行距離も短くて程度良好のファイナルエディション。そういうことか。そういうことですね。興味がない人には、理解できない価格です。それはどのジャンルでも同じだろ。この調子だと、最新刀も20年経てば揃ってレトロモデルの仲間入りですね。ファイナルエディション価格がいくらになってるのか楽しみだ。最後は男川崎の出番だ。価格ぶっ壊れバイクたち、川崎編。ゼファー1100、最高値、529万9900円。ともこさんのバイク。残念、あちらは7班 RS だな。いきなり刀ファイナル並みの価格からスタートですか。旧車といえば川崎といえばゼファーだからな。で、このゼファー1100にはどんな歴史的価値があるんですか？ゼファー1100は、高騰する初代 Z シリーズを現代技術で蘇らせた、いわば復刻版 Z だ。ゾンビ。いや、サイボーグだろ。1991年に登場し、2008年の排ガス規制に対応せず生産終了。Z の復刻版ゼファーも絶版モデルになったわけだ。ややこしい。最終モデルの2006年版のスペックは、1062cc の DOHC 空冷4気筒で、最大出力は86馬力、燃費は 60km/h 走行時で 24km。燃料タンクは18リットル、参考航続距離は 432km で、当時価格は92万3000円だ。約5倍ですか。そんなゼファーの価格の秘密は？では、その理由はこれだ。走行距離 4km、奇跡の1100最終2006年モデル。そういうことか。鈴木の刀や GS に比べたら新しい車両だが、でもこの価格だ。それだけ男たちが渇望するバイクってことですね。将来の価値を見越して、川崎を買っておこうかと思うよ。ベルシストか？万馬券狙いか。Z900RS、最高値、598万円。これって今年発売された最新2022モデル Z900RS じゃありませんか。50周年記念モデルで149万6000円ですよね。それが600万円近い価格って、シンデレラないだろ。そもそもこの価格になると、凡人には理解できないなんかがあるんでしょうね。では、その理由はこれだ。またしてもネタ切れ？ 2022オートサロン出店者、フルカスタムのタイガーカラー。そういうことか。ショップの看板をかけた、ウルトラロマンティック車両だ。ある意味安心しました。時間も手間もお金もかかってるバイクってことだな。次で最後だぜ。
Z1000 マーク2、最高値、1100万円。ついに中古車の価格もここまで来ましたか。まさに動く不動産だな。このバイクはキングオブプレミア、しかも希少性ゆえに価格も絶賛超高騰だぜ。ここまで高価になる理由をぜひ知りたいしってみんなに教えてあげたい。じゃ、その理由を2つ紹介するぜ。1つ目は、そもそもの生産台数が少ないってことだ。Z1000 マーク2は、1979年から1980年のたった2年間だけ販売されたバイクだ。短命。生産台数は不明だが、中古で出回る台数も少ないので、42年前の車両にもかかわらず、店頭平均価格は500万円以上。凄まじい。もう一つの理由は、川崎が誇る往年の名車 Z1 の基本構成を継承した最終のバイクだ。1015cc のエンジンはそれまでの Z の技術を詰め込んだエンジンで、最高馬力93馬力を誇る。川崎ロマン枠バイク。あと、面白いエピソードとしては、人気車両がゆえに同じ川崎のバイクを Z1000 マーク2化したコピー車両が存在する。ロッチ的なやつだ。でも、ロッチのが高価なんでしょ？いや、こちらはそんなことはない。本物の車両の方が高いに決まってるぜ。では、その理由はこれだ。ほぼオリジナル、ヨーロッパで眠っていた奇跡の1台。そういうことか。アメリカのレストア番組でありそうなネタですね。あなたの家の暗柳にも、こうしたお宝バイクが眠っているかもしれませんね。ぜひ見つけたら、青月電子台へご連絡を。なんで？買い叩く。くれぐれも、悪徳業者にはご注意ください。さ、これで今回のバイク紹介は終わりだ。お次はまとめだぜ。まとめ。中古バイクの価格アップの原因は、ご存知の通りだな。今回は、旧車も含めた価格調査だったが、ここ1年で中古バイクの平均価格は56,165円上昇したとニュースにあったぜ。コロナが流行し、密集を回避した通勤通学、レジャーでのバイク人口増加、ロックダウンや価格高騰などで、企業の生産計画が狂ったことによる供給不足、ですね。コロナが落ち着いたら供給も戻って、価格も落ち着くと思いきや、今度は世界情勢の不安定による物価高。ほんと、いつバイクを買えばいいかわかりませんね。ま、そこは欲しいと思った時が買い時だ。だから、もう買ってもいいかな。ダメですよ。まだ許可出てないし。では、今回はこの辺で。それでは、See you!